こんにちは、セールです。本日も動画をご覧いただきありがとうございます。本日の動画は、ワードプレスで SSL 化を簡単にやる方法について説明していきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。まずですね、 SSL 化とは何かですけど、保護された通信ってことですね。こちらを見たら分かると思うんですけど、ブラウザは Google Chrome で見てるんですけど、 Chrome だとこのように表示されてますね。要するにセキュリティが上がってるってことですよね。通信が保護されてますの で何が違うかと言いますと、こちら見ていただいたら分かるんですけど、通常ね HTTP ですけど、SSL 化されるとですね HTTPS となりますね。しかもこれはですね、 Google が推奨してまして、常時 SSL 化、HTTPS、通信の暗号化されてるねサイトですね、ランキングシグナルに使用するということですね。いわゆるですね、検索順位が上がるということですね。 HTTPS のサイトが上に上げていくということですね。なので SSL 化のメリットですけど、今言った Google からの評価が上がるということですね。それで SA 効果があるということですね。これでアクセスが上がったっていう、僕の起業家たちもみんな言ってますので、これをやることによってですね、アクセスアップになるということですね。次にですね、サイトの表示速度が上がるんですね。こちらも Google が公表してますけど、セキュリティがね、証明されている通信ではですね、表示速度を速くするってことですね。要するにこれもアクセスアップにつながるってことですね。ユーザーにストレスを与えませんからね、リーダースリスを防ぐってことですね。次に3つ目のメリットはですね、セキュリティが証明されているので、あなたのね、サイトの信頼性が上がるということですね。通信が保護されてますので、個人情報の、入力する際ですね、ユーザーが、安心して入力できるようになるということですね。そういった3つのメリットがあるということですね。はい、では今回はですね、ワードプレスで設定する方法をですね、説明していきたいと思います。まずワードプレスでやる前にですね、このあなたのサーバー側で一度設定もしないといけないんですけど、そちらはね別の動画で説明してますので、この動画の下にリンク貼ってますので、そちらから見てみてください。で、先ほどのねこの記事も、リンクも下の方に貼ってきますので、こちらも見てみてください。ではまずいきます。プラグインをね2つ追加するだけで OK ですね。たったこれだけなのですぐにできますので、ぜひやってくださいね。まずプラグインからですね、新規追加クリックですね。で、こちらのキーワードにですね、リアリーシンプル SSL というのを入れてください。これですね、これを今すぐインストール。で、そのまま有効化にしてください。入りましたね。で、次にもう一つですけど、もう一つはですね、こちらですね、SSL インセキュアコンテンツフィクサーというのですね。同じページにありますので、インストールした後に、有効化でもいいですね。はい、ですね。
を有効化をクリックですね。はい。で次にですね。でですね。こちらに SSL テストツールからですね。こちらをクリックですね。はい、そうしますとこのように出ると思います。で次にですね、設定の一般クリックですね。でこの部分ですね、ここに HTTP となっていると思うんですけど、そこにHTTPS としてくださいね。で変更保存ですね。はい、そうしますとこのような画面が出てきますので、で実際に今見てください。変わったの分かりますか？先ほどまで HTTP だったのが保護された通信になりましたね。でここで SSL を有効化しますをクリックですね。はい、これで OK ですね。これだけでできますので、プラグインをですね、もう一度言いますけど、こちらの2つのプラグインですね、レレシンプル SSL と SSLインセキュアコンテンツフィクサー、この2つを入れてくださいね。もしかしたらすぐにならない場合がありますけど、こちらサーバーの設定にもよりますので、まあ1時間ぐらいでだいたいできますので、再度ね、まだすぐに変わらなかった場合は1時間後ぐらいに、チェックしてみてください。はい、以上がですね、ワードプレスを簡単に SSL 化する方法についてでした。本日も最後まで動画をご覧いただきありがとうございました。